シラムレン川は、内モンゴル自治区東部を流れる河川。漁河水系に属し、老高川と合流した後に、西漁河となる。シラムレンとはモンゴル語で、黄色い川を意味する。黄河と区別するため、かつては、水とも書かれた。他にも尿学水、ともり真水などの別称もある。シラムレン川は内モンゴルのレッドパイク市北部、ヘシグテンバタに発する。源流付近は、 大港安霊山脈の南端、白田山にあたり、白草溝川の名で呼ばれる。ヘグシテンバタ、オンニュドバタ、林西県、バイリンミバタ、アルホルチンバタと草原地帯を東へ向けて流れ、オンニュドバタと内満期の境で、両河の源流である老高川と合流し、西涼河になる。全長は3 8 0トル、流域面積は3万平方キロメートル余り。 川沿いは農業や牧畜が盛ん。この流域では新石器時代に鉱山文化が栄えた。吉丹は4世紀頃からこの川の上流付近で活動し、唐が崩壊した10世紀初頭に漁を建ててモンゴル高原から中国北部を支配した。また慶も4世紀以来、老高川から白無蓮下流域で活動し、吉丹に服属した。 古今を経てニコなどへと発展した、弦楽器、敬語とは、K の人々により、シラムレンガー流域で発症したと考えられている。ありがとうございます。